勝った負けたかは君が決めること私が大好きなね、do as infinity の歌にただいまって歌があるんですよ、えー、勝った負けたかは君が決めることこれからずっと先にっていう歌詞があるんですよここがねもうたまらなく好きなんですよね今の段階で、えー、勝ちなのか負けなのかっていうのはわからないしでそもそも勝ち負けっていうのは自分で決めることなのであるしうん例えば受験生とかをね日々接していると 東京大学に行きたかった。夢破れて、どこか違う私立大学に行った。ところがそっちに行ったからこそ、何かしらのね、この、大事をなすようなことをできた。僕はこの大学に来て正解だったと思ってますっていう、自分で言えるってこう尊いと思うんですよ。選択の連続ですから、人生っていうのは。私が選択したこれは自分の中では良かった。お前に決めてもらうんでもいいっていう、それぐらいの、なんでしょう、プライドというか、ある,あるべきだと思うんですよね。